はい、どうもタンタンです。今日はちょっと珍しいウクレレが入ってまいりました。こちらね、アメリカの本土の方で制作しているダン・ラトリフという方、ルシアの、ウクレレになりまして、こちらソプラノサイズで、ボディがね、これ全部ローズウッドになってます。トップ、サイド、バックと全てローズウッド。そして同じなんで分かりづらいですけど、バインディングもトップバックともに巻かれてて、これ両方とも、ローズウッドとなっております。こんな感じですね。で、こういったロゼッタですね、サウンドオール周りのリングとか、あとバインディングの間に挟んでるのとか、こういうのも全て木で作られてて、非常にこうシックというかね、そういった感じの仕上がりの一本になってますね。エンドの方もこういった感じで、非常に作りも綺麗に凝った形になっております。ヘッドはこういった形ですね。ペグはね、これ今 UPT がついてるんですけれども、これは交換して UPT に変えているようですね。はい。ネックはこれ2ピースですね。センターでついである2ピースのネックが、仕込まれております。で、音の方はね、結構ね、これちょっと写真とか動画とかで分かりづらいんですけども、ブレーシングがね、結構あのウクレレの割にはちょっと太めなものがついてて、音がね、結構なんて言うんでしょう、ためかなっていう印象ですね。はっきりとした音が出て、単音なんかでもすごくしっかりと音が出て響くんですけども、こう軽い感じで鳴るっていうよりは、ブレーシングもそうですし、ボディ材もそうなんですけども、ちょっとかなりしっかりした感じの音色、そういうイメージですかね。全体にこう音全なんていうのかな、音自体がすごくしっかりとした芯のある感じの音色かなっていう印象ですね。なんで、こうストロークなんかこういうのも、これはこれでいいんですけれども、ソロ弾きなんかでも非常に、ソプラノサイズですけれども、結構使えるんじゃないかなと思います。かなりこう作りとしては綺麗な作りの楽器ですね。材料も非常にローズウッド、綺麗な材料を使ってますし、全体の仕上げなんかも綺麗な一本になっております。はい、ということで、こちらちょっと珍しいですけれども、ダン・ラトリフですね。ラトリフの、スタンダードサイズ、ソプラノサイズの、オールローズウッドモデルですね。はい、こちらの方販売開始いたします。なかなか本当にとってね、見る機会のないウクレレだと思いますので、興味ある方はぜひご来店いただいて、試奏していただければと思っております。それではタンタンでした。